調子悪くなってきたわ。では、前回まで溶接機は使ってたんですけど、ちょっと調子が悪かったと。そうですね。今回こちらのフォートンさんのミグノンガス半自動溶接機を買ってみました。はい、こちらがなんとアマゾンでお値段18,000円、約18,000円、めちゃめちゃ安いですねこちら。リーズナブルで、まあ果たしてどうなのかな、使えるのか。でまあ今こちら見ていただいて分かる通り、まあさっきちょっと試しに設定とか最初のワイヤーを入れるとかをやったところです。でこのノンガスっていうのは、普通の溶接機はだいたいガスがついてるんですよね。そうですね、酸化しないためにまあ炭酸ガスかアルゴンガスかっていうようなガスで一応溶接箇所を保護して酸素を遮断して溶接してるんですけども、うん、このタイプはまあノンガスということで、はい、ワイヤーにそもそも仕込みがしてあって、ワイヤーのスパークと同時に、そういうガスを発生させる感じ。ワイヤー側にじゃあそういう、まあ、機構というか素材が使われているっていう感じなんですね。なのでまあ形としては非常にシンプルでちっちゃく軽量っていう、はい、まあ、一家に一台一応置ける使い道はないかもしれないですけど、まあ、で今電源入れたところですね。電源入れて音もすごい静かですよね。そうですね、まあ、基本的にはこの後ろ の今日は風が強いのでビニールの方がうるさいっていう。こういう溶接機の使った人のレビューを見ると、どうしてもパワーパワーってなんかこう言われがちな感じですよね。で厚手の鉄板をそれこそ溶接するっていうことばっかりこう主軸を置いて、はい、本来、私たちみたいな自動車関係はもうコンマ8とか薄い鉄板ですね、前後の鉄板を扱う、ましてやその今回みたいなねサビが発生したようなやつに関しては結構薄手のものをいかに穴開けず溶接するか、はい、で一番まあそれが難しいと思うんですよ、うん、なのでまあそれにこう対応できるかどうかっていう。で一応出力的にはさっきちょっと試し打ちしたんですが、ほぼもう一番最弱って言っていいぐらいの、はい、メモリで、これも一応数字は出るんですよね、はい、数字は出るんだけども、果たしてその数字が何を表した数字なのかっていうのが分からないので、これ感覚ですよね。一応これはでもどっちも無段階調整できるような、そういう設定になってるみたいです。ちょっとじゃあやってみますね、うん、いい感じはいい感じなんで、非常にね、はい、非常に最初の溶け込みがねダイレクトにボンっていうんじゃなくてね、なんかねしっとりな感じ、しっとりベチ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 って感じで溶け込んで、ちょっとこう穏やかに最初溶け込んでくれる、うん、まあ、まあ設定の、まあ、弱くしてあるんで、それの設定のおかげだと思うんですけどね。いいんじゃねえの、感じでサクサクくっついててます、うん、一応これね付属品でね、はい、ワイヤーが入ってるんですよ。あ、これも一緒にセットになってる、ワイヤーブラシがだこあれ結構ね間引いてあるワイヤーでちなみにこちらですね。あ、そうです、ついてたのはこれまあこれでもいいんだけど、この針の密度が全然違います、ね、うんだけど、まあやっぱりお試しでやってみてくださいっていう感じの、はい、おまけ商品、うん、
応なんでこの溶接面も、ああ溶接面これもついてるんですよ、ね、これもちゃんとねガラスもついてて、はい、一旦お手軽スタートキットとして、そうそう、まあとりあえず使ってみて、はい、後から自分で気に入ったやつを揃えてもらうと、はい、そういう趣旨だと思います。でもさ、こんだけ溶接できれば、まあ、使えるっちゃ使えるってことですね。やっぱりこう、プロ用のやつだとの違いはどこですか？プロ用のやつはね、ズバリ値段が違います。普通のうちらが使ってるようなので、はい、もう50万から100万からっていう。50万100万金額になってくるのででもやっぱりその分仕上がりはいいっていう感じだ、ね、当然仕上がりもいいし、薄物ももちろんできるんですけど、何よりもランニングコスト、ああいう工場で使うにはそれなりにも数やるじゃないですか、はい、そうするとまあワイヤーの、これもワイヤー使ってるんですけど、ワイヤーのね、量ももう、ああ、大きさが全然違うわけですね。これも50倍ぐらい。はい。まあ、これだとすぐなくなっちゃいますよね、ワイヤー。ワイヤーの量もそうだし、ガスもね、はい、普通の人間ぐらいの大きさも全部使ったりしますんで。はい、まあでも、これもお値段20分の1とかですから。これもね、でもね、バカにはできないですよ。はい。結構後ろトゲトゲになっちゃうけどね、結構ね裏までちゃんと溶けてはいますね、うん、裏までいってるんで、まああとは吸っちゃいますけどね最後はまあ平らに、うん、平らにしちゃうけどもやっぱりそれとね、あとノンガスだから、はい、ワイヤー自体の特性なのかわかんないですけど、スパッタがすごい多いよね。スパッタっていうのは、スパッタっていうのは溶接が弾いた後のつぶつぶ。ガスの方が少ない。ガスの方がね、まあやっぱちゃんとガスを噴射してやってるんで、はい、スパッタっていうのがあんまり出ないんですよ。でもね、こんだけ使えると。はい。これでだって2万円しないんでしょ？そうです。1万8000円。すごいよね。これやっぱりスリットを溶接するのは結構難しい。難しいです。一番やってもらえると分かるんだけど、はい。穴開く条件が揃っちゃってるんですよ。ああ。隙間があるってことは、まあ、そもそも隙間が開いてますよね。そこに酸素があるじゃないですか。うん、で、薄いもの同士が、端でいるわけですよね、はい、だからこういう面を溶接するのって一番難しい、うん、不安定なもの同士をくっつけるってこういう仕事結構多いんですよ、うん、やっぱり実際の、修理でもやっぱ多いですか？多いですね。これがもうメインだと思って、はい、でもこの鉄板だってね、新品の鉄板だからね、はい、錆びてる鉄板じゃないから、うん、これでこのレベルなんですよ、はい、錆びてる鉄板だともっと穴が開きやすいってことですね、なおさら気を使うっていうか、だからね、マフラー泣いちゃったんだけど直してなんて、はい、簡単に多分お客さんは言うかもしれないけど、はい、一番難しいですよね、その腐食した部分を、だからあんな例えば2万3万マフラーすると、はい、すれば、はい、買っちゃった方が安い。なるほど。買ってください。頑張って直すよ。例に漏れず、今回のこのビートもマフラー穴開いてるんで。そうですね。もうやんないからね。買ってくださいって。だいぶ順調についてるんですね。そうね。でもね、
前の溶接機より全然いい。あれね、ほんと団子になりすぎちゃって、うん、それに比べるとやっぱりこちらはまだまだまともです、はい、まあまあ誠にいい感じですよ。こんな感じです、うん、こちらの18,000円激安溶接機は全然使えますか？これね、正直いいです。まあ、仕上がりはやっぱりね、はい、綺麗な溶接はできないですけど、うん、やっぱりちょっとガス溶接機とはこう違う感じなんですか？そうですね、各なんていうの、動作がやっぱね、ちょっと癖があるんで、うん、ちょっとワンテンポ遅れるみたいなところがあって、やっぱその、まあ、ワイヤーの違いなんですかね。ワイヤーの特性だと思うんだけどね。うん、もう割にまともでしょ？はい。ちょっとやっぱほら、ビードが綺麗にはいかないけども、はい。でも、全体で綺麗に。うん、溶け込んでいる、まあ、ボソボソになっちゃうけど、でも、もう割に溶け込んでます。はい。まあでも、今後の作業もこの溶接機使っていくので、はい。ぜひ Amazon で使います。翌々日配送ぐらいで来ましたんで、ぜひ興味ある方は検索してみてください。